就業時間間違い、同僚が慌てた様子で、これ今日中に頼めると資料を差し出してくる。すでに自分の業務は山積み。本当は無理ですと断りたいのに、なぜか口から出るのは、はい、わかりましたという言葉。気づけばまた残業。家に帰るとクタクタで自分だけの時間など皆無。なぜかいつも自分ばかりが職場で都合の良い人になってしまう。この感覚、あなたも覚えがありませんか？実は職場において良い人とされる人ほど無意識のうちに仕事を押し付けられ搾取されてしまうという心理メカニズムが存在します。これは単なる偶然ではありません。今日の動画ではこの搾取の構造を心理学的な観点から徹底的に分析します。そしてあなたがこの不健全なサイクルから抜け出し、健全な働き方を取り戻すための具体的な心理術をお伝えします。この動画を最後まで見れば、あなたはもう良い人を演じる必要はありません。自分も周りも尊重できる新しい働き方が見つかるはずです。あなたが良い人であることは素晴らしい長所です。しかし、その優しさがあだとなり、疲弊しているなら、それは見直すべきサインかもしれません。まるでブラックホールのように周囲のタスクを吸い寄せてしまう。これが職場の重力移動効果と私が名付けた現象です。あなたが優しければ優しいほど、この頻力は強くなります。なぜこのような現象が起きるのでしょうか。それはあなたが持つ責任感の強さや承認欲求が知らず知らずのうちに他人から利用されやすい心の隙を生み出しているからです。あなたは嫌われたくない、期待に応えたいという思いから本当は受けたくない仕事まで引き受けてしまう。そしてその結果、周囲はあなたを何でもやってくれる人と認識するようになります。この良い人というラベルは、時に周囲があなたに押し付ける役割であり、あなたの本質ではありません。この役割を再定義する主導権をあなた自身が握る必要なのです。この問題はあなたの人間性や能力の欠如ではなく、職場の力学とあなたの心理的傾向が絡み合って生じるものです。だからこそ心理学的なアプローチが有効なのです。まずはあなたが抱える無意識の重に気づくことから始めましょう。それはあなたの心と体に静かにしかし確実に負担をかけ続けているかもしれません。自己犠牲が続けば心身の余裕が減り、集中力や判断力が低下します。結果的に仕事の質や周囲への接し方にも悪影響を及ぼしかねません。自分を守ることはわがままではありません。安定して働き続けるための前提であり、長期的にはチームへの貢献にもつながる健全な行動なのです。次の章では、この良い人ほど損をするという現象の真相にある心理学的メカニズムを具体的な研究や理論を交えながら解き明かしていきます。なぜ良い人ほど仕事を押し付けられやすいのでしょうか。その背景にはいくつかの心理学的な要因が複雑に絡み合っています。一つ目は責任感の強さです。責任感が強い人は任された仕事を完璧にこなそうとし、周囲の困りごとにも敏感に反応します。2025年のインディードの調査によると、責任感が強い人の特徴として、約束を守る、忍耐力がある、やり抜く力が挙げられています。これは職場では非常に重宝されます。しかし、その強すぎる責任感が自分が何とかしなければという意識を生み、結果として他者の問題まで抱え込んでしまう傾向があります。2つ目は承認欲求です。人から認められたい、嫌われたくないという気持ちが強いと、頼まれごとを断ることが難しくなります。心理学では、人を助けた相手に好意を抱くというベンジャミン・フランクリン効果が知られています。しかしこれは助けられる側の心理とは異なります。むしろあなたの親切は当たり前と化し、ハロー効果のネガティブ側面としてあなたの能力や時間への評価を歪めてしまうことがあります。つまり、この人はいつも引き受けてくれるからという印象が他の評価項目にも影響を与え、
結果としてあなたの負担が増大しても感謝されにくくなるのです。3つ目は自己肯定感の低さです。自己肯定感が低いと自分の価値を他者の評価に依存しがちになり、頼み事を断ることで自己価値が損なわれると感じてしまいます。責任感が強い人ほど自己肯定感が下がりやすいという研究もあります。自分のミスや他者の問題にまで責任を感じ、自分を責める機会が増えるためです。そして4つ目は境界線の曖昧さです。物理的、精神的、感情的な境界線を明確に設定できていないと、他者が容易にあなたの領域に踏み込んできます。2025年の厚生労働省の調査では、82.7% の労働者が何らかの職場ストレスを抱え、その内容として仕事の量が 39.4% を占めています。これは多くの人が自分の仕事量をコントロールできず、境界線が曖昧になっている証拠とも言えるでしょう。心理学におけるバウンダリーとは、自分と他人との間に引く適切な境界線のことです。これが曖昧だと他者に利用されやすくなります。特に日本は和を重んじる空気を読む文化が強く、自分の境界線を見失いがちです。これが良い人ほど損をする土壌を作ってしまうのです。これらの心理的傾向は職場という集団の中でタスクの重力移動を生み出します。あなたが善意で差し出した手がいつの間にか他者のタスクを吸い寄せる引力となるのです。この重力はあなたが仕事を与えられているのではなく、吸い寄せていると錯覚させます。そしてその重みに気づいた時にはすでに身動きが取れなくなっています。この構造を理解することが搾取から抜け出す第一歩です。あなたは悪くない。ただその優しさが特定の状況下で裏目に出ているだけなのです。次の章ではこの搾取のメカニズムを逆手に取り、あなたの優しさを真の強みに変えるための具体的な方法を深掘りしていきます。良い人が仕事を押し付けられるメカニズムを理解したところで、次に考えるべきはどうすればこのサイクルを断ち切れるかです。しかし単にノーと言えばいいという単純な話ではありません。真の解決策は戦略的親切という逆転の発想にあります。これはあなたの優しさを失うことなく、その使い方を戦略的に変えることで搾取構造から抜け出す方法です。私の提唱する戦略的親切とは、自分の時間とエネルギーを有限なリソースと認識し、それを最も価値ある場所に投資するという考え方です。あなたの優しさは無限ではありません。心理学でいうリソース枯渇理論にも通じます。情緒的な資源は使い果たすと燃え尽き症候群、バーンアウトにつながります。2025年のビジネスリサーチラボの報告書によれば、バーンアウトは仕事に関するストレスが慢性的に積み重なることで生じる心理的症候群であり、情緒的消耗、脱人格化、個人的達成感の低下の3つの特徴があります。つまり無制限の親切は最終的にあなた自身を無職味、結果的に誰の役にも立たなくなるのです。だからこそ自分のリソースを守るための戦略が必要なのです。では具体的にどうすれば戦略的親切を実践できるのでしょうか。鍵となるのは肯定的な拒否と時間差承認です。肯定的な拒否とは、相手の依頼をただ断るのではなく、代替案や条件を提示しながら前向きな姿勢で断る方法です。例えば、今は難しいですが〇〇なら可能ですと伝えます。これは相手の要望を完全に無視するのではなく、あなたの協力の意思を示しつつ現実的な選択肢を提供するものです。相手は不快に感じにくく、むしろあなたの配慮を感じるでしょう。ポイントは感謝の言葉から始めることです。お声掛けいただきありがとうございます。大変光栄ですと、まず相手の好意を受け止めます。現在別の緊急案件を抱えており、今すぐ対応することが難しい状況ですのように具体的に説明します。
そしてもし〇〇までお待ちいただけるのであれば、私ができる範囲であれば〇〇までお手伝いできますがいかがでしょうかと、具体的な条件や代替案を提示します。これによりあなたは協力する意思はあるが今の状況では難しいというメッセージを明確に伝えられ、相手も納得しやすくなります。次に時間差承認です。これは依頼された時に即答せず、一度持ち帰って検討する時間を設けることです。確認して後ほどお返事しますと伝えます。このわずかな時間差があなたの心を落ち着かせ、感情的な判断ではなく合理的な判断を下す余裕を与えてくれます。本当に引き受けるべきか冷静に判断できるのです。即答を避けることで、あなたは何でもすぐに引き受けてくれる人という周囲の期待を良い意味で裏切り、自身のペースをコントロールする主導権を握れます。また、情報開示戦略も有効です。自分の現在の業務負荷を愚痴ではなく、客観的な情報として周囲に伝えることで、不当な依頼を抑制する効果があります。例えば、今週は A プロジェクトと B プロジェクトで手一杯で、新たなタスクが入るとどちらかの納期に影響が出る可能性がありますと具体的に伝えます。これにより周囲はあなたの状況を理解し、無責任な依頼をしにくくなります。あなたは自分の仕事を守りつつ、チーム全体の生産性にも貢献できるのです。この戦略的親切は、あなたの優しさを最大限に生かしつつ、あなた自身が消耗しないための知恵です。次の章では、これらのテクニックをさらに深掘りし、実践的な活用法をお伝えします。ここまでの話で、良い人が無意識のうちに搾取されるメカニズムと戦略的親切の重要性を理解していただけたと思います。この章ではさらに一歩進んで、あなたの心の境界線を明確にする具体的な心理術を探ります。心の境界線、バウンダリーとは、自分と他者の精神的な領域を区別する見えないラインのことです。これが曖昧だと、他者の感情や要求があなたの領域に侵入し、疲弊の原因となります。自分のタスクはここまで、他者の感情は他者のものという明確な線引きは、健全な精神状態を保つ上で不可欠です。しかし多くの良い人はこの線引きが苦手です。心理学ではバウンダリーには物理的、感情的、時間的、知的な4つの種類があるとされます。職場ではこれらすべてが重要になります。例えば、物理的バウンダリーはデスクに無断で触らない。時間的バウンダリーは休憩時間に仕事の遭難はしないといったものです。感情のバウンダリーは同僚の愚痴をすべて自分事として受け止めない。知的バウンダリーは自分の意見を押し付けられても安易に同調しないといった形で現れます。これらの境界線を明確にするためには、まず自分は何を許容し何を許容しないのかを自覚することが重要です。自分のニーズを理解することから始めましょう。次にそれを周囲に伝えることです。あなたの境界線が心の中にあるだけでは誰もそれを知ることはできません。具体的にかつ冷静に伝えましょう。申し訳ありませんが、その件については私の専門外ですので、〇〇さんに相談してみてはいかがでしょうか。あるいは、今週は他の業務で手一杯なので、来週以降であればお手伝いできますと時間的余裕がないことを明確に伝える。ここで相手を不快にさせたらどうしようという恐れが頭をもたげるかもしれません。しかしそれは一時的なものです。長期的に見れば明確な境界線は信頼関係を築きます。重要なのは相手を攻撃するのではなく、自分の状況や能力の限界を客観的に伝えることです。これによりあなたはわがままではなく自律的なプロフェッショナルとして認識されます。嫌われたくないという感情はあなたが自己犠牲に走る大きな要因です。しかし誰からも嫌われない人間など存在しません。心理学の1対2対7の法則をご存知でしょうか。これはどんな集団でもあなたのことを好意的に思う人が1割、
嫌悪的に思う人が2割、そしてどちらでもない人が7割いるという法則です。つまり、あなたはどんなに頑張っても2割の人には嫌われる可能性があるのです。この事実を受け入れることで、嫌われたくないという塾から解放されます。自分の境界線を守ることは、自分自身を大切にする行為であり、あなたの自己肯定感を高めます。自己肯定感が高い人は、ストレス耐性も高い傾向にあります。この心のバウンダリーは、あなたの重力緯度に過剰なタスクが流れ込むのを防ぐフィルターの役割を果たします。これによって、あなたは本当に価値のある仕事に集中できるようになるでしょう。次の章では、これらの心理術を実生活にどう落とし込み、持続可能な良い人になるための具体的な行動指針をお伝えします。これまでの章で、あなたは職場の搾取構造とそこから抜け出すための心理術を深く理解しました。最終章では、これらの知識を具体的な行動に落とし込み、今日から実践できるステップをお伝えします。まず、小さなノーから練習しましょう。いきなり大きな依頼を断るのは難しいかもしれません。まずはランチの誘いや雑談など、些細なことから断る練習を始めます。例えば、ごめんなさい、今日は集中したい仕事があるのでというように、理由を簡潔に伝えます。曖昧な理由でも問題ありません。次に、自分のジョブクラフティングを行いましょう。これは自分の仕事の捉え方や仕事への取り組み方を主体的に見直す心理学的手法です。イェール大学のエイミー・レズネスキー教授が提唱したジョブクラフティングは、タスク、人間関係、認知の3つの側面から仕事を見直します。この作業は単なるルーティンだが、実はチーム全体の効率化に貢献しているといったように、自分の仕事の意味を再定義する認知的クラフティングも有効です。これは自分の仕事にやりがいを見出すだけでなく、無駄なタスクを減らし、本当に重要な業務に集中するための視点を与えてくれます。また、自分はここまでという限界を同僚や上司に積極的に開示するリソース開示も実践しましょう。例えば、週に一度チームミーティングで、今週の私の優先順位は A と B です。これ以上のタスクは C のプロジェクトに影響しますと共有するのです。これは自分の弱みを晒すことではありません。むしろプロフェッショナルとして自分の仕事の範囲と限界を明確にし、チームに貢献しようとする姿勢の表れです。さらに、感謝、条件、選択させるの3ステップの断り方をマスターしましょう。これは相手に不快感を与えずに自分の要望を通すための強力なコミュニケーション術です。お声掛けありがとうございます。しかし今週は〇〇の締め切りがあり、もしその件を引き受けるなら〇〇の納期を遅らせるか、他の誰かに依頼するかご判断いただけますでしょうか。これによってあなたは相手に選択肢を与え、最終的な判断を相手に委ねることができます。あなたは決して無理だと突き放しているわけではありません。そして最も重要なのは、自己犠牲を美徳としないという意識改革です。自己犠牲は一時的に評価されるかもしれませんが、長期的にはバーンアウトにつながり、誰のためにもなりません。あなたの優しさは有限な貴重な資源です。それを無駄に消費せず、本当に価値のある場所、本当に助けを必要としている人に使うべきです。今日からあなたは何でも引き受けてくれる良い人ではなく、自分の価値を知り、戦略的に親切を発揮できる間に良い人へと変わることができます。あなたの健全な働き方は、周囲の意識を変え、職場全体の生産性と幸福度を高めることにもつながるでしょう。自分を大切にすることが、結果的に周りを大切にすることなのです。この動画があなたの働き方、そして生き方を変えるきっかけになれば幸いです。もしこの動画が役に立ったと感じたら、ぜひ高評価とチャンネル登録をお願いします。